のローグをぶっ飛ばしに行くか。お前に従おう。我が力を使うがよい。よろしくな、おっちゃん。素晴らしい。これがドラゴンの力。なんたる破壊の力。この力があれば必ずアクノロギアを殺せる。そして俺がこの世界を支配する。裂けよ大地、燃えよ大空、消えゆけ命の灯火。我は竜の王、竜王祭にて誕生せし新たなる王。影はここに光となる。絶対的な光となりて世を照らそう。そんな汚え光はいらねえな。夏か。俺たちの光は心の中にあるんだ。お前の照らす光じゃ何も見えるんだよ。なぜ夏がドラゴンに乗って裏切ったのか、アトラスフレイム。我が心に従ったまでは、イグニールの子は我が友の子。行くぞ、おっちゃん。おっちゃん。カリュウのゴー、ヘイリュウの応答。レッツ、これを食え。よし。アトラスフレイムの炎を食っただと。ヘイリュウの変弱戦。レッツ、これを食え。よし。やっぱおっちゃんの炎はうまいな。ヘイリュウの変弱戦。ごはカリュウのゴー、影に沈め。お前は自分の時代に帰れ。戻るつもりはない。それじゃ今のローグはどうなるんだ。いずれ俺と俺は一つになる。影と影が重なるよ。ローグの未来も奪う気か。未来などない。アクノロギアがいる限り。だから俺が未来を作りに来たのだ。夏、ルーシー、ベンディ、エクリプスはアルカディオスさんたちに任せるしかない。私たちはローグさんを。ドラゴンにはドラゴンか。来い、マザーグレア。我が炎の体にブレスなど効かぬぞ。
私の混合の体は炎では焼けまい。我が極炎を侮るでないぞ。白霊竜の、グー！
クロシアどうした？死んだ。生きてるさ。今この瞬間は怯えてるだろう。お前のせいだ。死ぬ。クロシア。どうせ死ぬ。一年後か。守らねえのか。守れなかった。今生きてんだぞ。どうでもいい。俺は猫一匹と戯れていた頃の俺じゃない。お前、絶望を知らぬ者には分かるまい。やっと手に入れた希望にすがる者の狂気など。夏、分からせてやれ。仲間を捨てたのは勝利を捨てたのと同義だという。グレイ、エルザ、待たせたな、ナツ。落とし前つけねえとな。次から次へと鬱陶しい。モード、白鋭竜、マザークレア、一気に蹴散らすぞ。
イスメイクフロア、ルーシーキリッツ、ゴトンスライド、カリューの猛攻、カリューのゴーイ、アイスメイクコールドエクスカリバー、タクエリューのギルギルゴッ、アイスメイクアイスゲイザー、これを使う。頑張ります。開け、ボトタの扉、リラ、ありがとう。ボトンスライド、カリューのキャッカー、行くぞ、行きます、アイスメイク、フロア、ドラゴンの炎を浴びるがよい。ナツ、エクリプスを壊して。エクリプス、なんでだ。未来の私がメモ帳に残してたの。ここでエクリプスを壊せば未来でも存在しなくなる。そうなればローグはこの時代へ来る手段がない。ローグが未来から来なければこの世界は本当の歴史に戻るってことか。もしかするとこの時代のローグさんを倒さなくていいかもしれません。させるか。エクリプスは破壊させんぞ。まずは未来から来たローグを倒すんだ。押されているだと。ドラゴンが戻ってきたぞ。変弱戦、これを使う。カリューのゴーイ、カント天輪の鎧、アクレットオーダー、ヘイリューの斬撃、
これを使う。ありがとう。これを使う。キャリューのゴーラー、ナイスメイク。コーンドエッグカイバー。発生流の足切る。ごめんなさい。アイサー行くわよ。あれやるよ。レクシード隊、任務開始だ。本当にやるの？行くよ、みんな。レクシード隊スペシャル。任せて。行くぞ。
スメイト、アイスプリンガー、カット、エクスパート、ガリーのての人々が平等に幸せになどなれんのだ。たとえそうだとしても誰にだって未来を選ぶ資格はある。うっ、
明日なんて分からなくていい。今日を全力で生きるために。信じられ、マギナニウム合金の扉を。この後どうなるのですか。計算では未来において扉が使えなくなります。つまりローグはこの時代に来れない。歴史が元に戻る。ドラゴンの体が光り出した。元の時代へ帰るのか。うわぁ、なんだこれは。人間ごときが、人間ごときが。ごめんなさい。時をつなぐ扉を建造したのは私です。あなた方の自然の時の流れを乱してしまった。あなたは400年前に生きるもの、我々は現在に生きるもの。本来争うべき理由が全くない者同士、それを歪めてしまったのは私なのです。なんだ貴様は。翡翠イーフィオーレ。翡翠。そう、あなたの体の色と同じ翡翠です。同じだと。同じです。翡翠の竜よ。翡翠の竜、悪くない響きだな。お前のことは忘れんぞ、夏ドラグニル。ありがとな、おっちゃん。消えた。ドラゴンが消えてく。やったね、ガジル。ああ、だが、ドラゴンスレイヤー、誰一人としてドラゴンを倒せませんでしたか。情けねえよな。ドラゴンスレイヤーが聞いて呆れる。それだけ強えんだよ、ドラゴンってのは。おそらくアクノロギアはさらに、いや、今はやめよう。勝利って感じじゃねえが、ひとまず戦いは終わったんだ。勝利さ、仲間を守れたんだ。俺の知ってるローグお前にはならねえ。影が俺を取り込もうとする。何度も何度も俺につきまとう。俺の中の闇は消えない。そしてフロッシュを失ったあの日、俺は影と一つになっていた。フロッシュは死ねない。1年後だ、必ず俺に伝えろ。1年後フロッシュを守れと。にフロッシュは殺される。
飛んだ。